散財は人生や、どうも直島です。ちょっと寝起きでね、みすぼらしいのをちょっとほっといてすいませんが、ちょっと今回はこれでお送りさせていただきます。急いで紹介したいものがワイにはあるんや。じゃじゃーん、 PFU さんからお送りしてもらったんやけど、普通に察しはつくと思う。もう何の説明もなく、とりあえず開けていくわ。昨日本当は届いてたんだけど、ちょっと開けれなかったから開けていくわ。まあね、何が届いたかっていうとね、これですね。ババーン。HHKB ハイブリッドタイプ S の雪やね。これもうなんかタイムラインでめちゃくちゃいろんな人がつぶやいてるから、もうなんかもうみんな知ってる。もう知ってんじゃねえかって思うし、Y のツイッターにも、直島さん、HHKB の雪買わないんですかとか来てたんやけど、なんとね、もらえましたね。いいんですかって思ったけど。で、なんか、PFU の人と最近ミーティングしたんやけど、PFU の社員さんがね、何人ぐらいいたかな ?5 人ぐらいと、なんか、会議通話みたいな感じになってて、めちゃめちゃ焦ってね、もう、はい。はい。ありがとうございます。みたいな感じになっちゃって。すごい、申し訳なかったんやけど、なんか、送ってもらいました。なんか、HHKB の動画な、直島、多分、2、3本ぐらい上げてるんやけど、まあ、まさかね、見てもらってるって思ってなかったから、まあ、そういう意味でもいろいろびっくりしたね。そんなことはどうでもいいんや。はい、これがね、なんと HHKB 雪モデルやね。よっしゃ、早速開いていこう。楽しみ楽しみ、めっちゃ楽しみ。じゃじゃーん、うわめっちゃ綺麗や、すごい、めっちゃ真っ白や、ほんまに雪やね。クリスマスプレゼントかな。うわー、サラサラスベスベ、新しい HHKB。 まあね、ハイブリッドタイプ S 自体は持ってて、既存のハイブリッドタイプ S のホワイトと並べるとこんな感じ。いや、めっちゃ真っ白やな。レトロホワイトも結構好きなんやけど、このなんか真っ白ってなんかすごい新品感、えぐいよね。すぐ汚しちゃいそう。ここに25周年のキーキャップがはばってるんやけど、いいね、25周年。実は Y も25歳。Y の方が1歳お姉さんかもしれないな。今年26歳になるから、HHKB より Y の方が1歳ね、年上なことになる。けどなんか、ちょっと、シンパシーを感じるね。まあ、これ、見てもらったらわかるんやけど、雪モデルの方は、ロゴとかが一切入ってないよね。ほら、ここにね、ロゴが入ってるんやけど、もうこの雪モデルには一切ロゴが入ってない。まあ、この形状を見ただけでもう HHKB ってわかるから、ちょっと挑戦的に外してみたらしい。まあ、ロゴは一切排除してるからね、よりね、なんかミニマルな印象になって、ミニマリストの人とかにぴったりなんやないかなーって思うね。で、Y が選んだのはね、英語配列。ここに何のキーもない、こういう風に開いてるタイプのやつやね。かっこよすぎて、ちょっと幼稚な言葉しか出てこないんやけど、他にもなんかいろいろもらってて、こんな感じで、キーキャップ、真っ白なキーキャップもあって、すごいね、真っ白や。どこに何があるかわかんなくなりそうだけど、これもすごい、もうこれ使ったらもうよりミニマルになっちゃうけど、っていうぐらい真っ白。これはね、なんか英字配列、日本語配列、各300個限定で、もう売り切れてるらしいよね。っていうかもう、PFU の人と喋った時点でもう売り切れてたのよ。なんか、もらっていいのかいって思ったけど、なんか、300個限定のものがね、手に入ったっていう、めっちゃ嬉しいね。この既存のホワイトっていうのは、ここ、端がグレーなんよね。端がグレーやから、全部白にしたいって思った時に、ないから、アリエクとかで探しちゃうわけよ。これ全部真っ白やん。これは欲しかったって思ってる人いっぱいいると思う。
いやーちょっと付き替えたいけどちょっと一回置いといて、あともう一つキーキャップもらってて、このキーキャップに関しては投票みたいなのを行ってて、その中で選ばれたカラーリングっていう感じやね。これもまたなんか絶妙な色で可愛いよね。ちょっとなんかミントグリーンみたいな色と紺っぽいブルーっていうのかな。いやーなんかこう積極的に色を出してくれる会社って少ないから、まあ、こういう試みは個人的にありがたいよね。何にしてもそうなんやけど、白と黒が一番売れるのよ。白と黒が一番売れるのは分かってるんやけど、我は色付きが欲しいわけよ。だからね、こういう試みをしてくれるっていうのは本当にありがたいですね。これからも続けていってくださいという感じです。ということでね、まあ、こんだけのキーキャップをもらったから、せっかくだから付き替えてみようかな。じゃあね、ちょっとキーキャップ変えていくわ。よーし、できたー。うわー、すごいわ、これもう。真っ白。もうね、このキーキャップ変えてるとき、もう真っ白すぎて豆腐にしか見えへんかったわ。アップにするとこんな感じ。美しい。美しいなぁ。白地に白の文字欲しいみたいなことをね、熱心につぶやいてた時期があって、それをね、PFU の人見てて、それもちょっとね、検討してもらったみたいやねんけど、この HHKB は召喚印刷にこだわりがあって、召喚印刷って、こう、ずーっと長年タイピングしててもプリントが剥げないらしいよね。で、UV プリントやったら白いキーキャップに白の刻印っていうのはできるんやけど、UV プリントやと剥げやすいんよね。まあ値段も値段やしっていうので、やっぱそこはこだわりでできへんかったっていうことでね、なんか職人のこだわりみたいなものを見た感じで、あー納得だなーっていう感じだったね。あー、あとこれか。これをどっかにつけようと思うんやけど、どうしようかな。つけるとこんな感じ。可愛くない？このエメラルドグリーンの色好きなんだよね。で、エメラルドグリーンにこの紺のブルーっていうのもいいと思う。まあ、そんな感じでね、急遽カメラを回したんやけど、写真で見た時もね、すごいうわーって思ったんやけど、やっぱね、実際手に取るとよりね、あーいいっすねーっていう気持ちになったね。またね、この1台増えたから、もう本当に千手観音になっちゃうぐらいの勢いなんやけど、このね、ゆきちゃんはね、大切に使っていこうと思います。でも、Y の元にね、一足早いサンタクロースが来たっていう感じですね。まあ、そんな感じでね、今回は HHKB のゆきちゃんをもらったっていう動画でした。まあ、今回の動画がいいと思ったらコメントよろしくな。ほな、散々や人生やで。